皆さんこんにちは、ミヤクレイです。ということで、今回もマリオメーカー2ね、やっていくんですけど、はい、今回はちょっとこの画面からの、ね、久々のスタートになるんですが、どこまでマリオチャレンジ普通の、世界ランキングですね、からのスタートになるんですけど、まあ、ちょっとこれ化した意味はね、まあすごくあるわけじゃないんですが、まあこれに似たことが実はありまして、なんとですね、さっき、お知らせってあるじゃないですか、コースとかさ、コメント来たり、あ、ベストグレータイム更新されましたとかっていうと、お知らせあると思うんですけど、なんかね、そのお知らせに、なんかね、見たことある名前の方が来たんですよ。はい。で、それ見たことある名前誰かっていうところなんですが、なんとですね、その、誰かなっていうところなんですが、衝撃の方から来ました。っていうのが、どこまでマリオチャレンジ簡単ですね。簡単の、こちらにいる、世界、まあ、3位の方もね、X やってるらしいんですけどね。まあ、ちょっと言っちゃったけど、大丈夫かな。4位ですね。ちょっとびっくりしたな。4位の方です。はい。アイカズさんということで、こちらの方、世界簡単4位で、もう多分昔からずーっと多分これの順位、いると思う、方だと思うんですけど、で、31万7745コース現時点でクリアしてる方なんですが、なんとですね、こちらの方から、コメントが、来ましたという感じです。で、ムササビマリオの冒険ではなくてですね、なんか、トゲとドッスンって、これ結構昔の方に作った、コースなんですけど、こちらにですね、なんと、8時間前にコメントをくれましたという感じです。はい。いや、ちょっと驚いたね。まさか、普通に今で言ったことになるのかわかんないけど、によって、簡単のトップ5以内で、特に簡単ってね、もう、やばいのでね、50万とか言ってるのに1位の方。トップ5以内言ってる方からまさかの、コメントもらうということです。読んでいきましょうか。アイカズですってことで。あ、こんにちは。はじめまして。まさか見てくれたのかわかんないんですけど、まあ、YouTube 見てるかわかんないけど。どうなんだろうな。どっから来たのかな。まあ、わかんないけど、まあいいや、ありがとうございます。現在どこまでマリオの簡単では、1日400以上プレイしないと追いつかれるほど戦いがヒートアップしています。非常に大変ですということで。で、これ本当にね、ガチで本人なんですよ。ほら、これ見て。簡単なハイスコア31万7745ということで、ガチの本人から、はい、コメントが、ガチでどこまで世界4、簡単4位の方から、なんか、来ましたね。まあ、もちろんね、その別に、なんかあんまりその、そのね、なんか、まあ、もちろんその1位の方とか、このね、言っちゃえばこの、まあ、これにいる方も実は一応知ってますけど、なんか一応やったりしてるの、SNS とかで、ね、知ってますし、それこそこのね、普通1位の方とかもね、もちろん知ってますけど、X にいるの知ってるんですけど、なんかその、嬉しかったんですよね、その、要はその、どこまで簡単の方でも、その、知られてるっていうのがね、まあ、しかも4位の方、実質上これで、もう、あ、でも、なんか、そうね、1位から6位の方かな、わかんないけど、まあ、正式に言えば5位までかな。まあ、一応、なんか知ってますね、その SNS っぽいの。まあ、はい。まあ、いいや、それは。まあ、ここから先はちょっとわかんないけど、よく。いやー、でも、なんか簡単ってやばいっすよね、この、まずそこを知りさせたいというか。10万ボーダー何コースなの ?25 位、マジ?10万コース今簡単クリアしても25位なんだ。甘くねえな。普通だったら10万コース行ったら2位行くのに。って感じで、はい。非常に嬉しいです。ありがとうございます。相変わらずさん見てくれたのか、それとも2位に行ったからコメントしたのか、それとも様子別って書いてるか、 YouTube やってるって知ったのかわからないですが、非常に嬉しかったですという話です。では前置きちょっと長くなったんですがね、でもなんかこうやって見ると世界2位ってほんとすごいですよね。これ本当世界ですか、アメスター世界ですからね。ほら、世界ランキング 普通地域全部で2位まで行ってるってのが本当に嬉しいですね。はい、ということでね、今回は、てか今回もね、いつも通りやっていきます。ちょっと前置きがかなり長くなっちゃったんですけど、すいません。じゃあやってみましょう。さあ、こちらですね。ムササビマリオの冒険からのスタートになります。前回、シロササさんまでやって、ポコニャファンさんいるって言ってたんですけど、ちょっと一応来ちゃってますね。なので、ちょっとポコニャファンさんは、まあ、何回か言ってると思うんですけどね、すいません。結構過去に、なんか3コースとか来た時にかなりやってたので、ちょっとすいません。一旦ちょっと、保留、まあ、来てなければいいんですけど、来てるのであれば、一旦はちょっと、保留ですね。3コース、まあ、一応見ますか。今度は3の3つのコース、こんな感じで3つのコースが来ててやってたからね。3つのコース遊んでほしいですということで、コース ID を書いて送ります。
どの構図もかなり難しい。難しいのか。オッケーオッケー。頑張ってクリアしてください。特に一つ目と二つ目ですね。オッケーオッケー。まあ、これもじゃあそうですね。おいおいって感じですかね。はい。まあ、もしかしたらそのおいおいどころか、そのやり忘れもあるかもしれないけど、まあ、そしたらすいませんって感じです。まあ、いずれやってきますけど、まあ、また来たら何かやるんで。はい。って感じです。まあ、それとりあえずコメントしましょうか。ダモさんです。お、ダモさん、久々に来ました。だから、やばいな。これ前置きだけでちょっと感じちゃってません。ダモさん、こんにちは。世界におめでとうございます。ありがとうございます。行きましたよ。ニーミンさん、世界ランキング3、2の間違いが分かんないけど、まあ嬉しいですね、ありがとうございます。まあちょっと3はもう特に言ってて2なんですけども、はい、ありがとうございます。はい、でこの方まあちょっと名前言うとあれですが、ありがとうございます。世界におめでとうございます。あと名前変えましたということで、はい了解です。で次ですね、で同じ方でこのコースやってくださいですね。数字5桁以外以上だから、ね、カタカナになってます。ああ、なるほど、なるほど。わかりました。で、このウェールさんも来ましたね。三宅さんのに挑戦状かな？壁キックの廃人というコースやってみてください。今のところクリア率0です。ふっふっふってことで。ちょっとこっち見ていいですか、先に。壁、何それ。壁キックコース。ちょっとそっちを見ていい？って、待って、やばいね。1コースまでやりたい。まずい。これですね。むずそう。クリアチェック。クリチェ3時間。マジか。クリチェ3時間かかってんのか。やばいな。クリチェ3時間だって。じゃあ、これもおいおいかなって感じです。って感じで、じゃあ、順番に切ってたらですね、この方なので、初期の、はい、餌にやっていきたいと思います。はい、行きましょう。ってことで、じゃあ今早速入力してやっていきましょう。ちょっとまだ1コースもやりたいのが非常にやばい。さあ、こちら出ましたね。森のコースですね。もしメット、二人ともに倒、二人倒してしまった場合は、矢印の、あ、でもクリアチ高いね。まあ、スタンダード、みんなでバトルか。まあ、ミンバートコースか。クリアチ 12% ですね。高め。うん、オッケーオッケー。ここ。行きましょう。めちゃくちゃクリアチ高いですね。12%。まあ、一発クリアさすがにすると思うけど。まあ、スタンダード普通ですか？どうだろう。うん。はい、ということでやっていきましょう。46秒。まあ、ファイヤーもくれるし、余裕でしょ。それなんかやられる要素的にはないっしょ。だからスタンダードなんで。まあ、ミンバトヨコースでただしか出たら、でもミンバトヨコースで出たらこれアイテム取るか取らないかとかっていうところできついよな、結構。うん。よいしょ。あー、ダメだ。えメット、あ、メット、おー、メット出てきた。ちょっと今なんか、コーラコースに出てくる、なんか、タンタンってなんかの技できたぞ。待って待って。スレイトして、ちょっとなんかすごいできた。狙ったわけじゃない、できた。あれ何これ。これはん？ん？あ、ゴール？マジ？あれ？あれ？ゴール？ナイス。あれ？ゴールなのか。あれ？そうそうだよね。もっと早くてもいけると思うけど、全然。ありがとうございます。ということで、ちょっとね、一コースクリアしましたが、時間的にちょっとないので、すいません、なんか話前置きでかなりいっちゃったかもしれないんで、ちょっと次回以降にちょっと回します。でなんか次回以降に回すって言って、なんか過去言った気がするけど、とりあえずすいません。まあ、なんか忘れてるよとかって言われてたら、また再度送ってください。はい。で、お願いします。で、ウェールさんも、また、まあ、もしかしたらそれが動画ができないかもしれないです。難しかったら、あとは。そう。もしかしたら難しいコースだったら動画化しないで普通に裏で、まあ、ちょっとやるって感じですかね。そう、それこそその、どこまでもね、その、いや、なんだっけ、10万コース目指してるんで、あとま、3000コース切ったぐらいなんで、そこもやりたいので、ちょっと、そこもって感じですかね。すいませんね。うん、ってことで、やっていくか。どれ行こうかな。あ、そうです。で、ちなみに期待のコースですね。期待のコースやってきます。で、スピランやりたいな。ちょっとこれは、うん、スピランっぽくは、ぽいけど、わ、あ、俺か。さあ、こちら行きましょう。40秒スピランですね。初めてのスピラン。初心者でも2回3回やったらできると思うということで。ベストガイドも22秒。行こう。まあ、初心者スピランならいけるっしょ。うん。行きます。OK。1、2の。3段 OK。地味に飛び合うのね。はい、はい、はい、はい。あまーってミスった。普通にミスった。リフト乗ってかな。で、一応これブラックパックもこの雲がね、
あるっていうのは優しいですね。これなかったらしゃがみくるやんなきゃいけないからね。ここも意外とギリだよ。ない、ここをこうして、ほいほいと行きます。はいはい、ほいよいしょ、ほい、ゴール、スピンよいしょ、ナイスゴール、オッケー。一発クリアしたかったなこれ。まあいいや、オッケー、ありがとうございます。はい、ってことでね、ちょっとすいませんね、今日あんまりコースできなくてね、ちょっと話が多くなっちゃったんですけど、嬉しかったのでね、報告でしたという、最初のね、報告でしたということで、こんな感じで終わりにしていきたいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。